皆さんこんにちは。いよいよ大晦日ということになっております。いかがお過ごしでしょうか。私は日比谷公園の思い出ベンチに座って、噴水を眺めております。この思い出ベンチというのは、ベンチを寄付した人たちの思い出が背もたれに刻まれているベンチです。例えば、私たちはこの地で結婚を決めましたというような人生の、一大イベントが刻まれているベンチなどもあります。大晦日を迎えておりますが、私は一年のうちで大晦日が一番好きな日かもしれません。ちょっと噴水が急に、止まってしまいました。私が一番好きな大晦日だというのに、ご覧ください、こんな感じ。うんともすんとも言わなくなってしまいました。どういうことでしょうか。先ほどまで勢いよく吹き上がっておりましたが、年末モード突入というふうなことでしょうか。せっかく思い出ベンチで噴水を眺めていますので、できれば派手に吹き上がってもらいたいと思っております。先ほど、別の動画を上げまして、今年の捨てられた椅子に座る活動をまとめました。おっと、ちょっとちょろちょろと吹き上がり始めております。ここから先ほどの盛り上がりを見せてくれるのでしょうか。それはさておき、先ほど今年座った全822脚の椅子の映像を上げておりますので、こちらも見ていただけると幸いです。それでは皆様、良いお年をお迎えください。